また門が開かれたかと思って来てみれば、うまそうなエーテルが揃っておるな。私はゴルベーザ様の四天王、土のスカルミリオーネ。嬉しいぞ、お前らを葬ることができて。シュルル、そのエーテル我が盾にしてくれる。
今の用意、スカルミリョーネとか名乗っていたか。俺たちがゲートを開いたことを察知していたようだった。それも、また門が開かれた、と言っていたわね。二つの世界をつなぐ門は、こちら側からも見張られていた、ということかしら。おそらく、そうだろうな。それにしても、同じ用意でありながら、この城の主を容赦なく喰らうとは。人が国を起こすように、用意もまた複数の集団に分かれ、縄張り争いを演じているのかもしれない。さて、残った用意たちはどう動く？見ての通り、お前たちの主は倒れ、そのエーテルを食らった者もまた俺たちに撃たれた。それでもまだやるか？もしかしたら言葉が通じないのではないかしら。用意の知能にも個体差があるのではなくて。ふん、獣と同じなら話は早い。強気に屈する連中なら力を示し続けるだけでいいからな。この世界を旅するにあたっては、用意の修正についても理解を深めていく必要がありそうだ。ああ、そうしよう。知識や経験が豊富な君たちが共にいてくれて、本当に頼もしく思う。随分と時間がかかってしまったが、迎えに来たぞ。姉さん。
なるほどね。この用意を包む満たされぬ上のように底のない闇。確かにガレマルドで相対したゼノスから感じたものよ。そいつがなぜこんな場所に。一時的に召喚して使役するだけの用意なら、契約者が死ねば原初世界とのつながりは断たれるはず。それでボイドに戻ってきたのでしょうね。ハイデリンのクリスタルが。これは。ああ、そうだ。この光は。それで戻ったというのか。戻ったとは？ゼノスとも関係があるようだが、君は一体？私は、そう。あの男、ゼノスに。アバターとして使役されていた。奴がお前に敗れるまではな。大釜を手に用意を使役する者たち、リーパー。ゼノスがあなたと戦うために身につけた力は、ガレアンの古い一族が伝えていた暗殺術の一つよ。いわくクリスタルを触媒に異界ボイドと交信、自らの半身足りえる用意、アバターを探し出し力を貸すよう契約を交わすと。契約だって？奴が仕掛けてきたのはそんな対等なものじゃなかった。無理やりにでも力を引き出そうとする呪いだ。そのせいで私の存在は変質してしまっていた。奴が欲した命を削り合う力を具象化した存在にな。それが先ほどまでの姿というわけか。しかし、なぜ人の姿に？お前たちにとって見た目はそんなに重要なことなのか？そこにこだわる理由が理解できない。見た目より中身が重要ということなら俺も同感だ。お前が人の姿をしていようが、ここの住人であるならば容易だとしか思えん。つまり俺たちの脅威になり得るということ。率直に問う、お前は俺たちの敵か味方か？この世界に自分より強い奴を食おうとする者はいない。使役されていた時のこととはいえ、一度負けた相手に挑むなんて愚か者のすることだ。そうか、ならいい。
私からも確認しておきたいことがある。お前は友だろう。ゼノスがそう呼んでいたのを聞いた。何？お前は友じゃないのか？そうか。なら、友とは何なんだ？
果てなく闇に覆われた空。これこそが私のあるべき世界。お前たちの言う異界ボイドの現状だ。昔はこの世界にも光が存在していた。空はまばゆく輝き、緑生い茂る大地に紺碧の海。そう、命育まれる世界が確かにあったんだ。メモリア戦争が起こるまではな。メモリア？その戦争によってエーテルの調和が乱れたことで、闇が世界を覆って、このありさまだ。すべての生き物は例外なく異形と化した。お前たちが妖異と呼ぶ存在にな。今じゃ、妖異であることが、この世界にとっての自然になってしまった。第一世界で光の氾濫によって罪悔いが生じたようなものね。妖異と罪悔いで属性は反対だけど、成り立ちや性質には共通点も多いわ。太陽の巡りは失われ、昼と夜は溶け合い、やがて海と陸の境界すら曖昧になって闇に沈んだ。そして妖異と化した者たちは、半ば理性を失いながらも、心に焼き付いた記憶の影を頼りに、己の領域を築いて暮らすようになった。あの城だってそうだ。主だった妖異は、昔あんな場所に住んでいたんだろう。少しいいかしら。私の目には、あなたの中で渦巻く闇の力が見えているの。人としては濃すぎるほどの、まさに妖異の性質そのもの。けれどあなたの口ぶりは他の妖異たちと違う。闇の氾濫以前の世界についてそんな風に語る者に出会ったのは初めてよ。ねえ、あなたは本当に妖異なの？それとも他の妖異と違って当然だ。私は半端者。言うなれば、半妖なのだから。世界を滅ぼしたメモリア戦争が始まって間もない頃、一人の女が過剰な闇を見に受けた状態で赤子を産んだ。見た目は他の赤子と変わらなかったが、中身は闇による侵食を受け、もはや人とは呼べなかった。成長が最盛期で止まり、老化しないのもその証拠。それが私だ。まあ、今となっては完全な妖異と区別する必要もない。好きあらば弱者を喰らい、強き者に従属して身を守る。目的もなく、ただあり続けるだけの存在だ。立ち入ったことを聞いてしまったわね。ごめんなさい。あなたは？いけない。私としたことがあなたの名前を聞いていなかったわ。ただ妖異とでも呼べばいいだろう。私たちだってお前たちのことを単に人間と呼んでいるんだ。しかしそれでは区別がつかなくてさすがに不便だ。許されるなら君自身の名を呼びたいのだが。なら好きに呼べばいい。私にこだわりはない。それじゃあ、ゼロなんてどうかしら。何もないという意味か。確かに私に似合いだな。
いいえ、それは始まりを表す言葉。私たちにとってのあなたはこれから決まるという意味よ。互いを遠ざけるも歩み寄るもね。まあ何でもいい。よろしく。私と取引がしたいということか。それではゼロ、君にはまだ聞きたいことがあるのだが、その前にこちらの目的を話しておくべきだろう。私たちは竜を探しに来たのだ。かつてゲートを通ってこの世界へ渡ってきた我が姉にして七大天竜の一翼、アジュダヤを。竜？ああ、その消息について何か知っていることがあれば教えてほしいのだが。今、何か言ったか？いや、何も。私にも聞こえたような気がしたけれど、妖異たちのささやきかしら。